男と男の対決ってかっこいいね。私のどこか私のために戦ってみると。バカなことを言うんじゃない。それよりちゃんとこの歴史的戦いを記録するんだ。啊，咁我喺度做咩啊？我が芸能名は備前長船長光長さ3作3じゃ。俺には刀一丁鎅一本名は忘れた啫。我都未見過啲武士咁大個肚腩。曲線呢啲嘢你識條鐵咩？我就係將嗰啲戰鬥力儲晒喺個肚腩度啊！你睇你奀挑鬼命都唔放好打得去邊啦？不如猜門包剪揼算數咧。貴様、見くびるな。調理を制するはこちらの舞の方が優勢だ。それを利用し先に手を出させれば弱点がわかるはず。かわいいね。機會嚟啦！呢個係豚骨嘅香味。正解，另一種就係魚介嘅香味。莫非呢一個就係雙刀嘅威力？冇錯，呢個就係由雙刀演變出嚟嘅雙湯頭。豚骨、魚介，有如宮本武藏自創嘅二刀一流劍法一樣，勇於創新。